おしゃれカフェとビニールカーテンの話。おしゃれカフェとビニールカーテンの話。私あんまおしゃれカフェっていうのは行きませんけども、まあ、最近のねコロナの録音時点が6月末ぐらいですけども、コロナの影響で、こう接客を伴うような店はね、大体レジのところとかに、ビニールカーテンがかかってるんですね。まあ、コンビニとかね、100円均一とか全部そうですけども、私が面白いなと思ったのは車のディーラーさん、うん、車のディーラーさん、新車を売るようなね、ディーラーさんの、まあ、接客応接テーブルみたいなところにいて、そこでまあ営業の人と買いたい人が喋るみたいな感じなんだけど、そこにもね、ビニールカーテンがかかってるんですね。うん、だからちょっとこうシュールな感じというかね、はい、まあお互いに飛沫をねかけないとか、そういうねちゃんとした理由があるんだけど、しかしこのアットホームな感じの車ディーラーさんでビニールカーテンというのはなかなかねあれだなみたいな感じで思ってたんですね。うん、それでね、なんかおしゃれなね、カフェ兼パン屋さん、はい、パンも自家製パンも売ってるしカフェもやってますよみたいな、カフェ併設パン屋みたいな、おしゃれなカフェみたいな、そういうね店が、数年前にできていて、近所にね、でそこ前を通ったりして、まあ入ったことはありませんけども、でいいなみたいな感じで、機会があったら行きたいなみたいな感じで思ってたわけで、そこもついにね、おしゃれカフェもね、ビニールカーテンがレジのところにかかってましたね。で私はそれ見てすごい違和感があって、まあ、当然ねこのコロナ対策でやるのはね、関心なんですが、やっぱちょっとこう違和感が出ちゃってるなみたいな感じで、うん、でこのねおしゃれカフェっていうのはこうインテリアとか内装とか外装とかね、この統一感のあるインテリアにしてるわけですね。そこはねちょっと私インテリア詳しくないんだけども、70年代ぐらいのアメリカのね田舎のお店みたいな、そういうこうなんていうかアメリカンカジュアルというかね、そういうテイストのお店なんですね。だからすごいおしゃれで、うん、ちょっと日本ではなかなか見ないような、はい、こうオーナーの趣味がすごい出てるなみたいな感じ でそういう店を見るのはね結構楽しみで、まあさすがにちょっと入ったりはしてませんが、お店にね、入ってなんか食べるとかはしてませんけども、外から見てるだけでもいいなみたいな感じで思うわけですね。でそのおしゃれカフェもですね、レジのとこにビニールカーテンやっちゃって、それでねその違和感は何かなって言ったら、やっぱりその70年代のアメリカではビニールカーテンなかったんだよね。どう転んでもビニールカーテンはレジのとこないわけですよ。はい、透明とはいえですね、それはビニールカーテンをレジのとこに吊るしてたらインテリアのこのテイストが壊れてしまうというかね、はい、だからそういうことになるわけね。うん、だからねこの古い海外の、まあ、日本でもそうですけども、だから日本のテーマパーク、日本のね昔の江戸時代とかのテーマパークとかもどうするのかなと、そう思いますよね。あるいは古い時代の懐かしい感じのテイストのテーマパーク、これ軒並みビニールカーテンとの戦いになるわけだから、だからこれどうするのかなと思って、ビニールカーテン1個でこの夢がというかテイストが、ね、壊れてしまうわけだから、まずいなと思って、うん、思ってるんですね。店の雰囲気が台無しだなみたいな感じで。逆にですね、交番とか最近のものはね、別にビニールカーテンしてても別になんとも思わないわけ、やってるなみたいな感じで。だから交番っていうのはこのノスタルジーとかであんまりできてなくて、まあ、古い交番もあるんだけども、まあ、近代的な建物で、うん、だからビニールカーテンをやってもなるほどと、それしか思わないわけね。まあ、やってるね、ポリス面の方々は大変だと思いますよ。だけど見てる人にとっては別に違和感とかはないわけ、さすがだな、ちゃんとやってるなみたいな感じで。でもこのおしゃれカフェだけが違和感がねすごい出てしまうという、
そういう困った現象がね起きております。